雨の切れ目を追いかけてのまき。よく降るね。でも仕方ないよ、梅雨なんだもん。でも高何日も雨だと体がなまっちゃうよ。普段から怠けているくせに何を言う。俺さ、昨日雨の切れ目を見たんだぜ。雨の切れ目？ねえねえ、雨の切れ目って何？雨の降ってるところと降ってないところのちょうど境目だよ。ん？雨の降っているところと降ってないところの境目？へえ、面白そう。そんなのめったに見られないんじゃない？ああ、面白いぜ。一歩進めば雨で、一歩下がれば晴れなんだ。すげえな。いいな、私も見てみたいよ、雨の切れ目。日曜日。急に降り出したよね。これじゃ動物園には行けないね。お父さんもがっかりしてるよ。せっかくたまちゃんと動物園に行く予定だったのに全然聞かないじゃん。まる子、ん？何やってるの？もうすぐテストがあるんでしょ？少しは勉強しときなさいよ。やだよ。こんな憂鬱な日にどうしてもっと憂鬱になることしなきゃなんないのさ。テストで憂鬱にならないためよ。お母さん、うまいことを言う。ちょっとお買い物に行ってくるからちゃんと勉強しときなさいよ。お願いです。今からでもいいのでどうか晴れにしてください。もしかしてあの辺に行けば雨の切れ目が見られるのかな。どうせ家にいたって退屈だしね。雨の日は町の人たちもなんかいつもとちょっと違って見えるよ。花が咲いているみたいで綺麗だね。できた。ん？おお。すげえ。俺もやってみよう。何やってんのか。小春ちゃんが濡れちゃったでしょ。謝ったら。知らないよそんなの。ベー。あ、ちょっと。まったく近頃の若いもんはしょうがないね。あんたも近頃の若いもんだろ。小春ちゃん一人なの？うん。お兄ちゃん傘持っていかなかったから図書館に届けに行くの。へえ、偉いね。朝降ってなかったもんね。まる子お姉ちゃんはどこに行くの？私はね、雨の切れ目を見に行くんだ。雨の切れ目か。見られるかわかんないんだけどね。見られるといいね。うん、頑張りや。クラスの男の子なの。そうなんだ。あ、もしかして、さっき謝ろうとしてたの？邪魔しちゃったんだったらごめんね。小春ちゃん、私は
はこっちだから。小春はこっち。じゃあここでお別れだね。またね。さようなら。行くの？図書館。じゃあこっちの方が近いよ。そうなんだ。行こう。うん。なんてこった。テルオくんって雨男だよね。え、そうかな。こないだのデートも雨だったでしょ。そういえばそうだね。僕は雨男なのかな。そうよ。もし雨男と晴れ女がカップルだったらどうなるんだろう。テルオくん、しずくさん。いや、なんでもないです。それでね、雨の切れ目を見に来たんだよ。雨の切れ目ね。雨止んじゃったからもう見られないわね。うん、でも、まあいいんだ。それでマルコ、勉強はしたの？帰ったらするつもりだよ。本当かしらね。本日はお足元のお悪い中ご来店いただきまして誠にありがとうございます。ねえお母さん、このお菓子2割引きだって。こっちは3割引きだ。雨の日はね、お客さんが少ないでしょ。だからこうやって雨の日割引をやってることもあるのよ。へえ、考えたもんだね。じゃあ買わなきゃ損だね。あらあら。お母さん見て、虹だよ。ほんと、綺麗ね。雨の切れ目は見られなかったが、お母さんと一緒に虹を見ることができて、雨の日も悪くないと思うマルコなのであった。歌のテストの練習を張り切る？のまき。
じゃあ次の時間は歌のテストをします。一人ずつ歌ってもらうのでよく練習してきてくださいね。来たね、久々に歌のテスト。一人で歌うなんて緊張するね。そう思うと桃江ちゃんは大したもんだね。桃江ちゃん、やっぱり本物の歌手だよね。あ、でもえ、私たちだってもしかして、もしかして、もしかして、万が一スカウトされたりしたらアイドルになったりするかもしれないよね。そしたら今歌のテストでオロオロしている場合じゃないよね。まるちゃん、スカウトはないんじゃ。いやいや、たまちゃん、人生何が起こるかわからないよ。でもいくらなんでも油断禁物だよ。もしかしたらあの曲がり角の先でスカウトの人とばったり。ん、おお、これはってことだ。こんな可愛い子が清水にいたとは。ヘイ、君たち、僕が探していたイメージにぴったりだ。どうだい、アイドルにならないかい。どうしよう、まるちゃん。いつかこんな日が来るんじゃないかって思ってたけど。でさ。ないない。よし、いつスカウトされるかわからないんだから、歌のテストでガタガタ言ってられないね。あ、あ、あ、ゆりかごの歌をカナリアが歌うよ。ねんねこ、ねんねこ、ねんねこよ。あれ、ちょっと違ったような。なんだそれ。それじゃ違う歌じゃん。ねんねこ、ねんねこ、ねんねこよ。ちょっとそんな風に歌ってないでしょ。ねんねこ、ねんねこ、ねんねこよ。あれ、よーよー、もう分かんなくなっちゃったじゃん。そんなんでどうすんだよ、歌のテスト。こりゃ見物だな。お楽しみが増えたぜ。悔しい。あんなの気にしない方がいいよ。でもどうしよう、このままじゃ本当に笑われちゃう。ねんねこ、ねんねこ、ねんねこよ。確かに違ってる。それにな、声がな、思ったよりアイドルっぽくないな。これじゃただの清水の小学生だよ。ただの清水の小学生である。ねんねこよ、ねんねこよ。よし、今度こそ未来のアイドル歌手かもしれないんだから、今頑張らないとね。ポチッとな。ご飯。あー、今からゆりかごの歌を歌います。みんな、今日は私のファーストコンサートに来てくれて本当にありがとう。ももこちゃん、ももこちゃん、ももこちゃん。おじいちゃん、まる子のファーストコンサート、いいの。え、わしは一番前で。LOVE ラブモモカー、ラブモモカー、ラブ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 モモカー、ラブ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 モモカーって応援するぞ。本当嬉しいね。それともあっちの方がいいかな。司会者じゃよ。司会者。昭和の歌謡界にまた新しいスターが生まれました。歌は世につれ、世は歌につれ、幼き日の思い出は大人になっても汗のもの。母が歌ったあの歌をさくらももこが歌います。それではお聴きください、ゆりかごの歌。どうじゃ。いいね、おじいちゃん、司会上手だね。じゃろじゃろ。
桜ももこちゃん、ファンの皆さんへの気持ちをお聞かせください。はい、これからもこの声の続く限り皆さんに歌をお届けしていきたいと思います。ももこちゃん、ありがとう、本当にみんな応援ありがとう。お姉ちゃん、おかしい。今の全部テープに。ねえねえ、そのテープちょうだい。え、どうするんじゃ。何か辛いことがあったとき、そのテープを聞けば辛さが吹っ飛びそう。だからちょうだい。そういうことか。わしはお友達にでも聞かせるのかと焦ったわい。そんなの困るよ。しないわよそんなこと。自分用よ。だってこんな恥ずかしい家族がいるなんて知られたくないわよ。恥ずかしい家族。わしも。当然である。翌日。それでテープをお姉さんに。まさか、引き出しの奥にしまったよ。お姉ちゃん残念そうだったけど。そんなに面白かったんだね。そうかな。私も聞きたいな。え、すごく楽しそう。そう、たまちゃんに。はい、どうぞ。ありがとうございます。もういいから、お母さん行って。ちょっと、押さなくても行くわよ。集中するから来ないでよ。集中？これからもこの声の続く限り皆さんに歌をお届けしていきたいと思います。ありがとう、本当にみんな応援ありがとう。こうやって聞いてみると我ながらバカだね。でもお姉さんがこのテープ欲しがるのもちょっとわかるかも。そう？うん、楽しくてもっともっと聞きたくなっちゃう。そう？こんな面白いことできるなんていいな。じゃあさ、ちょっと今から一緒にやってみる？これさ、実はやるのも結構楽しいんだよ。無理無理。どうして？恥ずかしいよ。大丈夫だよ、二人しかいないんだし。そうだけど。すぐ消しちゃえばいいんだし、やってみたくない？そりゃ、ほんのちょっとなら。でしょでしょ。ちょっとだけだよ、ちょっと。オッケー、もし途中でやめたくなったらすぐ言ってくれればテープ止めるよ。ほんと？言ったらすぐ止めてくれる？もちろんだよ。じゃあちょっとだけ。よし、じゃあ押すよ。ポチッとな。みなさんこんにちは、さくらももこと。ほなみたまえです。今日は私たち二人のコンサートに来てくれてありがとう。ありがとう。それでは今から一緒に歌います。え、お聴きください。歌は涙のミサオ。チャチャラチャチャチャララチャララチャラチャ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 ララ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 ラ、チャンチャカチャチャチャラランチャン、チャンチャカチャチャチャラランチャン、チャラララチャラランダカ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 ラン、あなたのために守り通した女のミサオ。ダメだ、すごく気持ちよく歌ってる。今やめようって。とても言い出せない。しないから。おそばに、おそばに置いてほしいのよ。ちゃん、お別れするより死にたいわ、女だから。翌日。しまった。
はい、次はさくらさん。はい、期待してるぜ。よく聞かせてもらうからな。歌のテストのことなどすっかり忘れていたまる子、いっそ涙のミサを代わりに歌いたいと思うのであった。ああ、もう一年の半分が終わっちゃうのに、私はダラダラしてた記憶しかないよ。後半はなんとか充実した生活にしなくちゃね。まずは友達関係をいろいろ考え直してみようかな。次回のちびまる子ちゃんは今年前半を振り返ろう、お母さんの友達の2本だよ。お楽しみにね。Love.